はい、こんにちは、松岡と申します。今日も楽しくプラレールやっていきましょう。ということで今回紹介させていただくプラレールはこちらです。 S27E235系 横須賀線ということで、 E235系 横須賀線のプラレールが発売されたので今回買ってきました。まず箱ですね、このようになっております。新メカですね。さらに中間車がプラキッズ乗せられる仕様となっております。山手線と一緒ですね。山手線が0番台に対してこちら横須賀線の車両は1000番台ということになっております。対象年齢は3歳以上ですね。そして裏を見てみましょう。裏こちらですね、新メカですね。下からネジ開けるスタイルでございます。スピードはね、ワンスピードとなっていますのでオンとオフしかありません。警告や注意事項は各自読んどいてください。ということで早速開封していきたいと思います。はい、開封してみたので1両ずつ見ていきましょう。まずはこちら先頭車でございます。顔はこんな感じになっております。普通横須賀線総武線と書いております。はい、こちらが側面でございます。シールではありません。塗装ですね。ちゃんと帯は塗装となっております。そして反対側でございます。行き先表示とかね、一切書いておりません。こんな感じの色なんだ。あれ、ちょっと待って。でもなんかあれですね、ちょっとその塗装部分がこのなんていうの、窓枠よりだいぶ下な気がするんだけども、気のせいかな。でもそんなもんか。いや、僕実写まだ見てないんでちょっとわからないんですけども、まあいいや。はい、そして貫通扉側でございます。おお、ちょっと待って、貫通扉側さ、シルバーに塗られてないね。なんかグレーって感じ。塗装忘れたのって、忘れたわけじゃないみたいだね。もうこういう色なんですね。はい、そして屋根でございます。屋根もなんかすげえおもちゃ感、なんかハッピーセットとかのさ、プラレールの屋根みたいになってて、ちょっとこれは僕個人的にはなんか悲しいなと。なんかもうちょっとグレーに塗られて、なんかそのクーラーはシルバーに塗られてとか思ってたんですけども、そうじゃないみたいですね。まあいいか。まあ最近そういうのが多いですからしょうがないよね。そして裏側ですね。はい、メイドインベトナムと書いております。炭酸電池を使用するタイプのものとなっております。こんな感じかな。はい、台車、シャーシですね。こちらこのような形になっております。いつも使っているボルタの電池をね、入れてみたいと思います。プラスマイナスを間違えないように入れて、はい、こんな感じですね。ちゃんと動きます。スピードがね、ワンスピードっていうのがね、またなんか通勤車両っぽくていいと思いますよ。はい、こちらなんですけども、山手線ですね。山手線の E235 系と比べてみましょう。こちらはね、いっぱいつなごうに入ってたものとなっております。まあほぼ一緒ですね。型は一緒かな。まあ、特に一緒っちゃ一緒なんですが、屋根はなんかハッピーセットっぽい屋根になんか変更されてるのはちょっと残念とか悔しいというか、もったいないなと思いました。そしてこちら反対側でございます。まあほとんど一、まあほとんど一緒っちゃ一緒なんですけどね。そして、これ側面でございます。この側面だけはね、どうもちょっと納得いかない。 なんでシルバーからこのなんかハッピーセットっぽい色にされちゃったんでしょうね。でこれだけちょっと残念かなと思いますが、まあしょうがないでしょう。そういう仕様に変わったんだと思います。続いて中間車でございます。中間車はなんとね、ダブルデッカーということで、新規金型ってやつですね。全然違う。その今まで常磐線とかさ、湖南省の E233 みたいなやつの2階建て車両じゃなくて、もうその使い回しかなと思ったけども違うと、完全に一から作り直しましたね。なんでこの辺のモールドとかがかなり変わってます。マジでと。しかもこれが、あ、でも面白いね。側面もなんかこう なんか仕組みがあるんでしょうね。へー、で、これどうやって開けるの？なるほど、開け方は、ここの、その、を押してこう開けると。で、閉めるときは、ここに一回入れて、このメス側のですね、メス側にここ一回はめてから、カパッてやると。はぁ、こういう感じなんだ。なるほど。はぁ、はぁ、はぁ、はぁ。で、このような形になってると。面白い。しかもなんか面白い。2階建て車両だからちゃんとさ、2階建てのこういう、なんていうの、階段までさ、再現されてんだけど。これすごい。この形すごいね。これすげえこだわってる感半端ないですね。で、メイドインベトナムとなっております。新しいシャーシですね。シャーシっていうか、その台車なんで、車輪がかなり左右に動きます。そしてこちらが新しいプラキッズですね。はい、金髪の男性。
赤色で金髪もうあの某お笑い芸人の方にしか見えませんね。ということでこちらプラキッズとなっております。はい、こんな感じですね。うん、ということで、車両乗せてみましょう。はい、こんな感じかな。よいしょ、はい、ういこういう感じで車に乗せます。そしてこれで閉めると、はいはいはい、閉めました。あ、ちょうどここあれですね、あの窓のところに、の顔が映るようになっているんですね。なんかよく仕組みできてますねすごいな。ちょっとこっち側もやってみましょう。ほうほうほう、これ結構いいな。ああ、ちょうどいい、ちょうどいい。窓ぴったりじゃん。素晴らしいね、これ。ちょっと待って、先頭車はちょっと微妙かなと思ったんですけども、中間車、これはよくできてるわ。すごい、個人的にすごいと思った。なんか、あまり大したことねえだろうとか思ってたんですけども、いや、なんか、いいですね。あの、仕組みはとてもいいと思います。ただね、やっぱり、その側面のこのグレーは、ちょっといただけないよ。ここもやっぱシルバーにしてくれないと。なんかすごいハッピーセット感がね、あるね。しかも屋根もさ、全部なんか、その、しょぼいグレーの色っていうね。どうもね、これだけはね、微妙。せっかくね、仕組みはいいのに、ちょっと塗装だけ残念かなと思います。そして、後備車でございます。はい、後備車はこんな感じ。ああ、マジで？行き先表示じゃない。まさかのこのひまわりっていうね。マジで？そうなの？意外。これは意外だわ。ひまわりされてる。行き先表示じゃないんだね。これはちょっと驚きでした。はい。そしてこちら側面でございます。そして反対側。そして貫通扉側でございます。そして屋根側でございます。屋根なんですけども、アンテナの数がね、その数違うんですよ。で、場所とかもなんかね、いろいろと違うんで、なんかこういうところすげえこだわってんなーと思いました。こだわってもかかわらず、なんで塗装ちょっとこんな安っぽい感じにしちゃったんでしょうね。非常にそこだけ残念。あと、ここの JR マーク、なんでないのって。あの、これ、あるんですよ。JR マーク。なんでここ省略しちゃったんでしょうね。これも、なんでって思いました。ただ、やっぱ中間車の、この仕組みとかはいいし、そのデザインはめちゃめちゃもう100点。素晴らしいと思います。そして、こちらですね。はい、プラレッシャーカードでございます。E235系横須賀線と書いております。はい、読みたい人は一時停止して読んどいてください。ということでね、早速、レイアウト作って走らせてみたいと思います。
はい、ということでこちら E235 系横須賀線のプラレール少しだけ遊んでみました。先頭車とはまあ山手線と一緒なんで、まあ、山手線の色違いだと思っていただければいいかなと思います。なんでこれはいいんですけども、やはりね、新しい金型になったこのダブルデッカーが非常に出来が良かったので、僕は個人的にかなり満足でございます。こちらのプラレールも駅の再現とかイベントで使っていきますんで、今後ともよろしくお願いいたします。ということで今回これで以上でございます。また他の動画でお会いしましょう。またねー。